俺の知らないところで丸々していた。1980年代を代表する郷ひろみさんと松田聖子さんというビッグカップル。人気絶頂の2人の熱愛に当時世間は注目していて、結婚間近とも言われていたのに破局したんですよね。今回はそんな郷ひろみさんと松田聖子さんの出会いや馴れ初め、そして交際期間、また破局理由もご紹介しましょう。合わせて破局した後のお二人についても紹介しますので、最後までどうぞご覧ください。なれそめは、郷ひろみさんと松田聖子さんといえば2022年現在大御所と呼ばれる歌手ですよね。そんな二人のなれそめを紹介しますが、まずは簡単に二人のプロフィールからご紹介します。名前郷ひろみ、本名原武ひろみ、生年月日1955年10月18日出身地福岡県、身長176センチ、子供の頃は可愛くて評判の美少年だったということ。また母親はスパルタ教育で厳しくしつけられて育ったそうです。高校1年生の時にジャニー社長に気に入られ、ジャニーズ事務所に所属。1973年にはプロマイド年間売上実績ナンバーワンとなり、西城秀樹さん、野口五郎さんと共に新御三家と呼ばれ、一躍トップアイドルになりました。1975年にはジャニー社長からの過度な寵愛に反発してジャニーズ事務所を退所し、バーニングプロダクションに所属しています。その後も歌手として大活躍で代表曲も多いですよね。よろしく哀愁、お嫁サンバ、言えないよ、会いたくて仕方ない、ゴールドフィンガー、ナインティナインなど誰もが知っている名曲ばかりですね。男性ソロアーティストとして歴代4位の CD シングルセールスを誇っています。現在66歳ですが、とても若々しく今でも現役で大活躍していますよ。名前松田聖子、生年月日1962年3月10日出身地福岡県久留米市、身長160センチ、日本を代表するアイドル歌手として大活躍していました。1970年代を代表するアイドルだった山口百恵さんが引退すると交代するようにデビューしています。ヒット曲を連発していますし、他にも聖子ちゃんカットなどみんなが真似したりするような国民的スターですね。若い頃から活躍し、今も変わらず歌手として人気を誇っています。そんな2人ですが、実は松田聖子さんが郷ひろみさんの大ファンだったということ。郷ひろみさんに憧れて芸能界入りした松田聖子さん、その可愛らしいルックスと歌唱力によりすぐにトップアイドルになりました。トップアイドル同士、音楽番組で共演することも多かったでしょうね。そして共演していくうちに意気投合し、交際に発展したと言われています。松田聖子さんの方が積極的にアプローチしたという話もあり、さすが大ファンだけありますね。交際期間は1980年代トップアイドルだった郷ひろみさんと松田聖子さん、そんな2人は1980年の音楽番組の共演がきっかけで交際がスタートしたと言われています。実は1981年に正式に交際が報じられましたが、その前にもお揃いの指輪をしていたりと、一部で交際が噂されていたそうですよ。今の時代だと匂わせって言われちゃうんでしょうけどね。1981年5月24日には各新聞で交際報道が出て、松田聖子さんは緊急に会見を開いています。その時には聖子さんは郷ひろみさんとの交際を否定していました。しかしその後、郷ひろみさんが交際を認める発言をしたことで、聖子さんも交際を認めるコメントを出しました。人気絶頂だった2人なので交際を反対するファンもいましたが、それでもテレビ番組で共演する2人はラブラブな感じだったということですよ。熱愛発覚後もメディアには2人が共演することも多かったようで、 NHK 紅白歌合戦では手をつないで階段を降りてきたり、1983年にはオールスター紅白水泳大会で郷ひろみさんが松田聖子さんをお姫様抱っこしている姿も披露しています。交際は順調に進んでいると言われていて、郷ひろみさんが高級住宅街として有名な田園調布に土地を購入したという噂もあり、結婚間近とも言われていました。熱愛発覚後に郷ひろみさんは結婚についても語っていて、結婚は4年後、それまで2人で頑張るからという発言もあったと言われています。
1984年には郷ひろみさんが会見で、妻は家庭に入るべきなので仕事を辞めてほしいとコメントし、二人が結婚したら松田聖子さんは歌手を引退するだろうという報道もありました。そんな中、郷ひろみさんが京都の舞子さんと浮気をしていたという報道もあったんですよね。こちらは郷ひろみさんが浮気を否定し、その後も番組で共演していたので特に問題はなかったのでしょう。しかしその後破局会見があったということで、二人が破局したのが分かりました。交際期間は4年ということで結構長かったのですが、一体何が原因で破局したのでしょうか。破局理由は、テレビ番組に出演している時もラブラブな感じだった郷ひろみさんと松田聖子さん、結婚間近とも言われていたのですが破局してしまいました。その理由ですが、両親に会ったとも言われています。郷ひろみさんと松田聖子さんの両親の考え方が真っ向から対立したということ。松田聖子さんの両親はトップアイドルの娘を引退させたくないという考えで、郷ひろみさんの両親は妻は家庭に入ってほしいという考えだったということですね。まあ両親だけではなく郷ひろみさん自身も結婚したら松田聖子さんには家庭に入ってほしいと思っていたそうです。この意見の食い違いは交際した当初からあったようですけどね。その考え方の違いが最後まで折り合わず破局になったということ。そして驚くのが、この破局の時に松田聖子さんが破局会見を行ったことですね。離婚会見っていうのはありますけど、破局会見って聞いたことがありません。しかもこの破局会見は突如単独で行ったもので、郷ひろみさんも知らなかったそうですよ。1985年1月23日に行われた破局会見ですが、号泣しながらコメントしていました。今度生まれ変わった時には一緒になろうねと言って別れたというのが名言として語り継がれていますが、この発言について郷ひろみさんは、そんな話はしていないと後で発言していますね。ということで、破局した郷ひろみさんと松田聖子さん、驚くのは松田聖子さんが1985年6月に俳優の神田正輝さんと結婚したことですね。1月に破局会見で6月に違う相手と結婚ってすごくないですか。この結婚は郷ひろみさんへの当てつけとも言われていましたが、どうなんでしょうか。翌年神田沙也加さんも生まれますが、聖子さんはアメリカ人タレントやダンサーとの不倫が発覚し1997年に離婚しています。それ以降も恋多き女として離婚や再婚を繰り返していますけどね。一方の郷ひろみさんも1987年に三谷由里恵さんと結婚されました。1985年9月に出会ったということですが、郷ひろみさんが三谷由里恵さんに一目惚れしたということですよ。結婚後ニューヨークに渡米し、アイドル路線脱却の充電期間を過ごして帰国。しかし日本に戻ってからは取り残された感じもあり活躍できなかったようです。そんな二人の間には二人の娘がいますが、現在は社会人でテレビ朝日と日本テレビに入社してるそうですよ。1998年には離婚されますが、原因は郷ひろみさんの奔放な女性関係ということで、浮気癖が原因だったということです。郷ひろみさん、モテるでしょうが浮気癖があるんですね。その後日系アメリカ人女性と再婚しますが、2005年に離婚。2012年に元タレントで大手化粧品メーカーの宣伝部に勤めていた徳武里奈さんと3度目の結婚。そして郷ひろみさんが58歳の時に双子の男の子が誕生しています。58歳で子供ができるってすごいですよね。若々しく見えるけど夜も元気なんてすごすぎます。まだ子供も小さいし頑張らないといけないですよね。ということで郷ひろみさんと松田聖子さんについて紹介しましたが、2人は結婚はできなかったですが、しても離婚していた可能性は高そうですね。それほど2人とも恋多き生活を送っていると言えそうです。それでも2人は破局した後も普通に番組で共演していますので問題はないのでしょう。今後も元気にいつまでもいい歌を届けてほしいですね。最後までご覧いただきありがとうございました。